皆さんこんにちは。タタル人のギュルナラです。皆さんこんにちは。日本人のトシヒロです。今日はタタールについて解説させていただきます。タタールの名称は古く8世紀の突厥碑文にも見られるそうですが、現在タタールと呼ばれる諸民族について解説いたします。ギュルナラさん、タタール人はどこに住んでいますか？そうですね。ロシア連邦のタタールスタンを中心にウクライナ、カザフスタン、ウズベキスタン、トルコ、中国、ポーランド、リトアニアにも分布しています。人口は約800万人と言われています。また、タタール人に近いと言われているバシキル人、ノガイ人とは一般的には別の民族として区別されています。ロシアのタタール人の約 36% がタタールスタンに住んでいます。残りの 64% はロシア連邦のほぼすべての地域に広がっています。次の表は人口が多い地域のタタール人の分布を示しています。タタールスタンの次にバシコルトスタンにタタール人が多いのですね。タタール人の中にはどんなグループがあるのですか？カザンタタール人は標準的なタタール語を話すタタール人で、一般的にタタール人というとカザンタタールを示します。民族の成り立ちはカザン藩と切り離すことができません。ミシャール・タタールはタタールの主要グループの一つであり、ボルガ、カマ川周辺の草原に多く分布し、ミシャール方言を話します。カシムタタールはカシム藩を起源とするタタール人で、カザンタタール語を話します。シベリア・タタールはシビル藩を起源とするタタール人で、シベリア・タタール方言を話します。タタール人とは別民族であるという議論が長くなされています。20世紀初頭にロシア、中国、トルコ、日本を旅行した有名なジャーナリストアブドゥルシート・イバラヒムはシベリア・タタール出身です。アストラハンタタールはアストラハン藩の子孫である民族グループです。ティプテルは17世紀以来バシコルトスタンに存在する民族グループです。クレシンタタールはボルガ川周辺に住むキリスト教徒のタタール人です。リプカ・タタール、14世紀初頭にリトアニア大公国、現在のベラルーシ、リトアニア、ポーランドに移住してきたタタールを起源とする民族集団です。イスラム教を信仰しているグループはありますが、タタール語は話しません。ペルミ地方に住むペルミタタール人。ナガイベック、チェラビンスク州のコサックの子孫であるタタール人のグループです。彼らはタタール語の方言を話します。クリミアタタール人は誤ってタタール人のグループとされることがありますが、別民族に分類されます。かつてはソ連内のムスリムをまとめてタタール人と呼ばれたことの名残かと思います。オスマン帝国領であったことの影響でトルコ語に近い言語を話します。タタール人の祭りは農業サイクルに大きく依存してきました。春夏の祭りと秋冬の祭りです。サバントゥイ、種まき祭り。タタールの文化を語る上で欠かせない民族的な祭りです。春の種まきの後、
6月頃に行われます。もともとはいくつかの村を一単位としてお互いの村が訪問し合い交流を深めるのが目的でした。現在では村や町の外れの草原に設営された広場でレスリングや乗馬などのスポーツやコンサートなどが行われます。コズメスガチョウ祭りは秋から冬に入る寒い時期、ガチョウを集めて利用する祭りです。ガチョウの羽毛からは枕などを作り、ガチョウの肉でさまざまな料理を作ります。毛をむしったガチョウを女性たちが天秤棒に吊る下げて泉や水辺に持っていきます。その水でガチョウを洗います。ブズサと氷送り祭りは春先完全結氷をしていた川の氷が溶け始め動き出すまだ少し寒い時期に行われる祭りです。若者年寄りが川辺に降りてきて動き出す氷を見送ることからこの名がつきました。人々はアコーディオンを弾き、歌を歌い、踊り、流れていく氷の上に降り立ち焚き火をするようなことが行われます。タタール人の伝統的な住居は木造の1階建てで木造のフェンスで囲まれています。また壁は鮮やかな色に塗装されています。窓枠や軒下には微細かつ表現力豊かな彫刻の装飾枠で飾られています。人目を引く色とりどりのデザインが特徴的です。お祭りにはお芋若きも着飾って出かけます。タタールの民族衣装の刺繍はタタール人の歴史に深く関係しています。かつては娘が生まれると将来嫁入り道具として持たせるために母親や家の中の女性たちが何十年もの長い年月をかけてあらゆる衣服に刺繍したと言われています。男性は刺繍が施された上着とチョッキ、スラックスを履きます。女性は華やかな色のワンピースに刺繍が施されたチョッキ。帽子、男性用はトゥベテイ、女性用はカルファックと言います。カラフルな模様が描かれた革のブーツ。伝統的に馬に乗りやすいように革のブーツを履いています。カザンはロシア連邦タタール産共和国の首都ボルガ川とカザン川の合流点に臨む小工業都市で水上陸上交通の要衝です。タタール文化の中心であり、カザンクレムリンをはじめとする多くの文化遺産やカザン大学などの教育機関が集まっています。イスラム教とキリスト教が混在しており、多文化、多宗教な都市。カザンの人口は約120万人で、ロシア国内で10市に入る規模の大都市です。モスクワからは東へ 800km。長い歴史の中で周辺のさまざまな民族の影響を受けてきたタタール料理は遊牧民族ペルシャ、ロシアなどの影響が色濃く残っています。よく使われる食材は肉と小麦粉とジャガイモです。肉は遊牧民の生活の糧である牛、羊、馬で古くからさまざまな料理方法で貴重な営業源となってきました。Üç pişmak, 三角パイ、
肉とじゃがいも、玉ねぎをパン生地で包み、オーブンで焼いた料理。中央アジアの寒さに似た料理です。Duruşlakları ben bir soğuk soğuk kışın soğuklarına. Bilmem bu ne kadar duruşlaklar bizim öyle. Bilmem de bilmem. タタルスタンの肉売り場の様子です。日本に比べて売っている肉の量が多いですね。タタルスタンのパン屋さんです。食パンと丸い黒パンばっかりですね。ウズベク人のパン屋さんです。ウズベクのパン屋さんも流行っているそうです。タタールの林。これがタタールスタンの白樺林です。タタールスタンは平地が多く、日本のような急峻な山地はありませんが、農村地帯に隣接するように森林を見つけることができます。多摩川の日没の様子です。日本の川と違い、広くて川の流れがゆったりとしていますね。タタルスタンの畑の様子です。畑は広いですね。タタールの村の様子ですか？はい、これはタタールの村の泉です。泉はこんなにきれいに整備されているのですか？水汲み場としてタタール人が事前事業として整備したものです。なるほど、素晴らしい伝統ですね。この鳥はコウノトリですか？ただの鳥の飾りだと思います。これは井戸ですか？そうです、井戸です。バケツで水を汲みます。やっぱりコウノトリに似てますね。コウノトリはタタル語でレクレクです。トルコ語でレイレクですね。ちょっと違いますね。これはタタールの畑ですか？そうです。タタールの果樹園です。これは何の果物ですか？これはタタール語でコルロハンです。日本語ではスグリというようです。赤いカシスですね。どうやって食べるのですか？そのまま食べます。冷凍して保存します。ジャムにします。美味しそうですね。店では売ってますか？店でも売っています。でもほとんどの家では自分で育てます。紫色のカシスは日本でも見たことがあります。とても美味しそうですね。これは木いちごですか？はい、木いちごです。木いちごもジャムにするのですか？とても美味しくて貴重です。風邪ひいた時に使うことが多いです。薬の代わりに使うのですね。この野いちごはどこで採れますか？草原で採れます。家族みんなで取りに行くのですか？はい、バケツいっぱいに集めます。これはリンゴですね。リンゴはタタリスタンでたくさん栽培されています。リンゴでパイ、コンポスト、ジャム、パスティラなどいろいろ作ります。これは何の果物ですか？
あまり見かけない果物ですね。これはタタル語でコトラガンと言います。またはシベリアのブドウと言います。英語ではグースベリーと言います。どんな味ですか？ブドウみたいな味です。タタールスタンでのドライブの様子ですね。タタルスタンは平らなので遠くまで景色がよく見えます。小麦畑ですね。どんな穀物が栽培されていますか？そばの実、トウモロコシ、小麦、ライ麦、豆類、ひまわりの種、野菜ですが、ビーツとジャガイモが多いです。家の前にある配管は何ですか？これは天然ガスの配管です。危なくないですか？タタルスタンではガス管が埋設されておらず、電線のように吊り下げられています。それは面白いですね。タターリ山の森林にはどんな野生動物がいますか？タタルスタンの森にはキツネ、ウサギ、イノシシ、トナカイ、クマやオオカミが住んでいます。本当ですか？危険ですね。一人で歩くのは怖いですね。そうですね。日本のように森林浴をするような習慣はありません。ここはどこですか？タタルスタンの公園です。ズリハという映画の撮影場所が公園になっています。ここも大きな川ですね。カマ川ですか？そうです。カマ川とウォルガ川が合流する地点なので、海のように広いです。ボルガ川は全長約 3690km で世界の川で15番目に長いそうです。そうです。ウォルガ川はカスピ海まで流れています。昔は水上交通が盛んで、ボルガ川を通じてアラブ人、ペルシャ人と貿易をしていたのですね。そのため、タタル人は他のチュルク民族よりも早く、922年頃、イスラム教を受け入れたと言われています。ボルガ川の水上交通はとても重要だったのですね。今はこんなにのどかなんですけどね。これは鹿ですか？トナカイかな？タタール山ではどんな動物を飼っているのですか？牧畜として牛と羊がメインです。タタル人はイスラム教徒なので豚は飼いませんが、ロシア人が飼っています。タタールスタンの主な産業は何ですか？タタールスタンは石油、天然ガスが産出し、ロシア連邦内でも比較的豊かな地域となっています。トラックメーカーのカマズが有名ですよね。はい、そうです。カマズはヤルチャルイに工場があります。カマズは世界で有名です。なるほど。石油化学製品の生産も盛んのようですね。ガブトゥーラート海の里。ガブトゥーラート海は
タタール人の有名な詩人であり、新時代のタタール文学やタタール文語創設者の一人です。26歳で若くして亡くなってしまいましたが、今でも多くの人々に愛されています。ここクルライという村はトカイがかつて住んでいた場所で、ここにトカイの記念公園が整備されています。ここには池があり、ボートで遊べます。また、宿泊施設、レストランがあります。とてもきれいに整備されているのですね。ところどころにトカイが書いた物語の登場人物たちの銅像があります。トカイの書いた有名なお話、シュレリにクルライという村が出てきますね。じゃあ、シュレレを読んでみましょう。Нәҡ ҡазан артында бардыр бер ауыл, ҡырлай диләр. Жырлағанда көй өсөн тауыҡлары жырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торған идем, җирне әзмәс тырмалап шәшкән идем, урған идем. Ул авылның, һич онотмыйым, һәр яғы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр, һәтфәдән юрған иде. Зурмы? Дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә, халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләктә җир җиләк, күз ачып йомганчы, һич шиксез җыярсың бер чиләк. Бик хузур, рәт-рәт тора, гаскәр кеби чыршы, нарат, төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Юкә, каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр, берлә-бергә үсә аллы-гөлле гөлләр, гонҗалар. Ак, кызыл, ал, сапсары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр, чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле төсле күбәләкләр. Килеп киткән булып, тагын да шунда шүгәләп. Бер вакыт шук-шук итеп сайрый Худайның кошлары. Китә җаннарны кисеп, ярып садаи хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальна, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман, читләре күренмидер, диңгез кеби. Биниһая бихисаптыр, гаскәри Чыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре. Карт бабайларның моны күрсәң, бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңа тарихтан театр пәрдәсе. Ах, дисең, без ник булайсың, без дә хакның бәндәсе. Җәй көнен яздым бераз, язмыйм әле кыш күзләрен. Алсы йөзле, кара кашлы, кара күзле кызларын. Бу авылның мин җыен, мәйдан, сабан туйларын язмыймын куркып, еракларга китәр дип уйларым. Тукта, мин юлдан адашканмын икән бит, күр әле. Әллә ник истән дә чыккан, сүз башым бит, шүрәле. Аз гына сабыр ит әле, эй Кәрим, хәзер язам, уйласам авылымны, аклымнан да мин хәзер язам. トカイの里から火山までは 100km ぐらいありますね。あれは火山クレムリンですね。トカイもこの道を通ったのですね。